きました？私も気になってたんです。やばいやつ何を狙ってるのか。もしかしたら犯人がこの家に盗聴器を設置してたんじゃないかと。先生の車がイヤホンがありました。私も見ました。車にイヤホンを置くなんて妙ですよね。浦田恵子の夫、健太と申しますが、空き巣事件のことについてどうしてもお話ししたいことがあります。盗聴器？中島さんのお宅にあるかもしれないと思いまして。何、あんたたち怪しい業者かなんか？いや、違う。